チェンソーマン、見たか朝と夜は、決別エンドになるのだろうか。一時期決別フラグすごかったけど、またいつものノリで会話してる。これはもう安心していいよね。朝夜決別に大きく関わってるのが夜の復讐だから、そこがどう決着つくかなんだよな。個人的には夜が助けてもらった恩で、落ちたを許してくれる展開に望みをかけてる。戦争の悪魔は客観的には嫌悪される存在で、落ちたも秩序のために核兵器とかを消したんだけど、どっちも平和に落ち着ける予想ができないんだよな。戦争の悪魔にとっては大事な家族で、取り戻したいってのがもどかしいというか、まあファイアパンチの作者だし、最終的にデンジと夜朝対決で3エンドもありだよな。朝から見た3ポジって今のとこいない気がする。